しますね。はい、待っててね。うん、するわな。かわいいね。待っててよ、びっちゃん。こっちに来たの。スプーン舐めますか？スプーン舐めますか？舐めませんか？ご飯よ。はい。アビちゃんそこで食べますか？どうぞ。うん。これ食べよう。久しぶりやね、これ。美味しいね。あ、見た。ご飯だ。食べようか。はい、かわいいね。そこで食べますか？あなたも。後ろ下がってくださいよ。どうぞ。鍋の美味しいですか？美味しいですか？よかったね。いっぱい食べよう。